皆さんこんにちは。マルケインの荒川です。本日はですね、県内はもちろん、関東近郊から多くのアングラーが集まる栃木県の大人気エリア、楢山沼さんにお邪魔しております。そして、本日何をするかというと、こちらじゃん、ハイバーストの 1.6g ですね。先日、ハイバーストのセオリー動画ということで公開させていただいたんですけれども、おかげさまで多くのご視聴ありがとうございます。その中でもこのハイバースト 1.6g についてはもちろん触れさせていただいてるんですけども、今日はですね、このハイバースト 1.6g をさらに深掘りして実証していきたいなということで、特にですね大きいポイント2つ、に照準を当てて実証していきたいんですけども、まず1つ目がですね、ロットの角度、こう巻いてくる時のロットの角度、そして2つ目が、リーリングスピード、リールを巻くスピードですね。こういったところに焦点を当てて、今日はハイバースト 1.6g でこの楢山沼さん、実証していきたいと思いますので、よろしくお願いいたします。さあ、というわけで楢山さんのハイバースト16の実証をスタートしていきますけど、そもそもハイバースト 1.6g とはっていうところから説明を改めてさせてもらうと、もうおかげさまで発売から、15年以上経つんですけども、トーナメント大会から一般の普段の釣りにおいて第一線で活躍してくれてるスプーンで、特に今年1月にこの楢山沼さんで全国規模のトーナメントが開催された際にも、実はこのハイバースト 1.6g がウィニングルアーになってるっていうぐらい実績が非常に高い。そしてそれだけじゃなくて、これからエリアトラウト始めたい、どんどんやり込んでいきたいっていうようなビギナーの方にも非常に扱いやすいスプーン、扱いやすいウェイトっていうところが大きなポイントで、もう言ったらですね、バルケインスプーンの中でもう今まで最も販売数の多いスプーンっていうのは菊池代表が生み出したハイバースト 1.6g になってくるんですけど、そのハイバースト 1.6g で例えばちょっとしたロット角度の違いだったり、ちょっとした巻きスピードの違いっていうものが結構同じ一つのスプーンなんだけども、実は魚に対するアピール力、アクションの仕方っていうのに違いが出てきて、そこで魚からの反応がガラッと変わることもあったりするので、そういったところをね今日お見せできればというところで、カラーをですね、そうだな、楢山さん結構ねオレンジ色がサイドに入ったカラー昔から強いんで、ボカブラウン、こちらからスタートしていきますね。楢山さん実証の方スタートしていきます。まずタックルはですね、ゼロバージ 60ISS に、ちょっとねサーチの段階なので情報量を多くしたいので、より高感度なエステルラインの 0.35 を組み合わせたタックルでスタートしていきます。でハイバースト、1.6g のアクションの説明をね改めてさせていただきますと、ハイアピールのウォブンロールアクションということなんですけども、そのハイアピールだからといって、高活性魚、活性の高い魚しか釣れないっていうわけじゃなくて、実はやる気のない魚、低活性な魚のスイッチを入れて、やる気にさせて食わせてしまう、そんな魅力あふれるアクションを持ったこのハイバースト 1.6g なんですけども、とりあえずサーチしていく段階で、楢山さん、どっちかっていうと中層からディープレンジ、時間帯にもよるんですけども、中層からディープレンジに結構魚の反応が集中することが多いので、ディープレンジをメインに探っていこうかなというところで、巻きスピードですね、リールのハンドルを巻いてくるスピードはまずはね 1.5 秒から2秒ぐらいの割と早めのスピードで、そのスピードで巻いてあげると、ハイバーストがですね、最もワイドに振ってくれるハイアピールなアクションで泳いできてくれるので、ちょっと強めの動きで引いて誘ってきます。でさらに速い
早巻きだとだいたい1秒ぐらいですかね。で逆にもうちょっとスローに探りたい、ゆっくり巻きたいっていう時は僕は3秒ぐらい、ハイバスト 1.6g でいうと3秒ぐらいの巻きスピードでこうだいたい1秒から3秒ぐらいのリーディング巻きスピードを状況に応じて、合わせていくっていうような感じで、特にこう今ディープレンジをこう狙っていくイメージの段階で 1.5 秒からこう2秒ぐらいの巻きスピードだと割とこうハイバストの 1.6g って浮き上がってくる、軌道になるんですけども、その中で浮き上がってくるところも踏まえて、もうちょっとこうディープレンジにさらにこうボトム付近に当たりが集中するようであれば、1回のキャストの中で何回かボトムを取り直してこうよりボトム付近ディープレンジっていうものをこう重点的に探っていくっていうのを意識しながらやっていきたいと思います。こう今自重スタートして、リールのハンドルだいたい 1.5 秒ぐらいかな、1回転 1.5 秒ぐらいで巻いてるんですけども、そのスピードプラス今ロッド角度割とこう下目に、構えてスタートしていて、このロッド角度をなぜ今下に構えてるかっていうのは、まず極力、浮き上がりを抑えて極力、レンジキープしたいっていうのが一つと、あとは、スプーンのアクションですね。こう極力スプーンが水平姿勢に泳いでくれるっていうのを意識していて、水平姿勢でしっかりヘッドにこう水を当ててあげることでよりしっかりワイドに、強い動きを出してくれるので、まずはスピード、そしてこうロッドの角度でハイバースト 1.6g がしっかり強く、ハイアピールでアクションしてくれるっていうのを意識したアプローチで、狙っていきます。手前の駆け上がり付近から今一瞬リールがぐっと軽くなる感じがあったんで合わせを入れてみたところ、よしよしよし、レギュラーサイズのレインボーキャッチ。今キャストしてフルキャストして沖まで投げてボトムを取って巻き始めて、ちょっと1メーターぐらい浮いてきたかなと思ったんで、もう一回こうボトムをだいたい半分ぐらい巻いたところでボトムを取り直して、手前のブレイク駆け上がりですねの周辺でヒットしてくれたっていう感じですね。ボトム取り直したらガツンと元気元気、やっぱ深場か。よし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 、よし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 、よいしょー。ボトム今着底させてガツンと。さっきの魚もそうだったんですけど、やっぱり今日本当にこの割と手前の駆け上がり周辺で魚の反応がすごい集中してて、どっちかっていうと今そこまでこうゆっくりしたアプローチじゃなくて当たってくれてるんですけども、この後の展開としてはその当たってる反応してくれてる場所、レンジっていうものをこうよりゆっくり巻いて、探っていくことでもっとねしっかりこう消化に結びつけられるかなっていうのがあるので、まずは手前の駆け上がり付近のやや深めっていうところをスローに狙っていきたいと思います。ちょっと色も変えて、もう大体この場所、にある程度反応してくれてるっていうのは今分かってきたんで、ちょっとねもうちょっとこう食わせに特化したカラーにチェンジしていきたいと思います。手前の駆け上がり付近のディープレンジっていうのをゆっくりしたリトリーブに変えて、色も変えて反応見ていきます。だいたいさっきまではヒールハンドル1回転 1.5 秒ぐらい
のスピードで巻いてたんですけど、もうワンランク遅くして今は2秒から2.5 秒ぐらいのスピードでじっくりゆっくり見せてちょっとね反応を見てるっていう感じで、おーナイスバイトがっつりやっぱスローにしたことで、よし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 、いい当たりが出てくれたんじゃないんですか。よっしゃー、いいっすね。ゆっくり巻いてガツンと今もいい当たり出てくれましたね。おお手前で、おおおおおお、すごい手前で今見切られちゃうかなと思ったけど食ってくれましたね。よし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 よいしょー。今さっきまでこうリトリーブスピードを遅くしてスローリトリーブにすることで良い反応、いい当たりが出てたんですけど、ちょっと反応当たりが弱くなってきた。ただ単純にね遅くするだけじゃ弱くなってきたんで、ちょっとこの後にそういった魚追ってきても見切られてしまう、追ってきても帰ってしまう魚に対してまた違ったアプローチ、具体的に言うとですね、ゆっくりはゆっくりなんだけども、さっきまでの差を下げ気味とはちょっと違くて、今度は差を立ててでゆっくり引く。でこうすることによって若干こうスプーンが立ち気味の姿勢になります。ハイバースト16がそうすることによってアクション的にどういう変化が起こるかっていうと、まずアクション自体が弱くなって、さらにアクションの中にピピッピピッとこうねイレギュラースライドが入るようになります。でこのスライドが例えば追ってきた魚、見切ってしまってた魚に対してスライドでスイッチを入れて食わせていく、そんなイメージで若干そのスプーンの動かし方、泳ぎ方、アクションの仕方をね変えて、この手前の魚引き続き狙っていきたいと思います。あーしゃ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 しナイスバイトナイスバイト、よいしょー、おナイスサイズのレインボー。さあ、今も狙い通りスローリトリーブで食わなくなった魚をちょっとこうロッドを立てて、ハイバース一定の区がまた違うアクション、スライドが入るようなアクションで誘って良い当たりが出てるということで、これが今日は特に手前の駆け上がり付近で当たりが集中して、そういうアプローチをしてるんですけど、例えばこれが沖で当たってます、沖で反応が集中してますっていう場合でも基本的な考え方は同じで、沖に投げてゆっくり巻いてあげる。でそれで食わなくなった当たりが弱くなった、反応が薄くなったって言ったらまた同じように竿を立てて、スプーンのアクションを変えてあげる、よりスライドが入るようにしてあげたり、あとは弱い動きっていうのをこう演出してあげる。でそれだけで、本当に魚の反応ガラッと変わるし、一つのスプーンでこう魚に対するアピールっていう部分もね、こう多方面な幅を見せることができるので、こう一つのルアーでも、いろんなことができるということで、皆さんいろいろね試していただければと思います。おーよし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 、さあ皆さん、僕は今何のスプーンを使ってるでしょう。そう、正解はハイバースト16ではなくてですね、なんとよしギガバーストの 2.8g でございます。この味間カラー、ブラウン系のカラーですね。というわけで今ギガバースト 2.8 ですね。ちょっとここから番外編になるんですけど、この前のハイバーストセオリー解説動画の中にこのギガバーストっていうのはね、そこでは紹介
あえてしなかったんですけど、ただその時の動画のコメントでギガバーストの、使い分けとかっていうところもお問い合わせをいただいてて、そこをちょっとさらっと紹介させていただくと、単純にやっぱりハイバーストよりもさらにアピール力が強いっていうのがやっぱこのギガアピール搭載のギガバーストシリーズになっていて、具体的な使いどころで言うと、例えば今日のこの奈良山さん、平日も休日も放流があったりするんですけど、平日もちろんない日もありますけど、でその中で放流車、放流場所から自分は今日はちょっと遠いなっていう時、よりこうハイアピールで、放流源に寄せたい、ちょっとこう放流場所から離れてる場合だと、やっぱアピール力、いかにアピールするかっていうのが肝になってくるんで、そういった時にまず使っていただきたいっていうのが1点と、あとは放流以外でも、例えばね、奈良山さんなんか非常にこう広大なポンドで、やっぱり誰もこう投げていないエリアっていうのに当然魚が溜まってくるわけで、ただそういった魚、単純にでかい、速い、強い、派手な色では食ってこないっていうようなシチュエーションも実は多々あります。そんな時に動きは派手なんだけども色のトーンを落としてあげる、まさに今、ギガバースト 2.8g の、ブラウン系のアジマカラーを使ってるんですけども、その動きは光派手で寄せてあげるんだけど色は食わせみたいな、特に夕方、人がちょっとね空いてきました、遠投できるなみたいなシチュエーションって結構あると思うんですよ。そういう時にこう目先を変えてあげる意味でギガバーストのそういった食わせ系、本当に休憩だけじゃなくて食わせ系のカラーとかを使ってあげると、すごいこう好調感を、好反応を得られたりすることが多いので、何が言いたいかというと、本当にこう遠投して広範囲をハイアピールで誘う、それがギガバーストになっていて、さらにこの動き的にはしっかり振ってハイアピールなんだけども、フックが暴れすぎずにフッキングがいいっていうのがね、このギガバーストの大きな特徴でもありますので、ぜひ皆さん、そちらね使い分けていただいて使っていただければと思います。はい、というわけで今回ハイバースト 1.6g の深掘りということで、具体的にはですね、手前の駆け上がり付近ディープレンジを早めで、食わせ、さらに次にはゆっくりスローに巻いて食わせ、さらに次にはこうゆっくりスローなんだけどノットに角度をつけて、よりこうスライドイレギュラーが起こりやすいように巻いてあげて食わせるっていうようなアプローチで、攻略していきました。今日ご紹介した使い方をですね、ハイバースト 1.6g のごく一部っていう形なんですけども、ぜひ皆さん、参考にしていただいて、いろいろね、試しながら楽しんで、釣りをしていただければと思います。解説、使い分け、使いどころっていうところをね、ご説明させていただきましたので、そういったところも合わせてギガバースト、ハイバースト、そして他のアイテム、組み合わせていただくことでよりね幅広い、状況シチュエーションにしっかりと、対応することができますので、そちらも合わせて、お試しいただければと思います。はい、そして今回も最後まで動画をご視聴いただきありがとうございました。高評価、グッドボタン、そしてコメントなど、どしどし、お待ちしております。というわけで、また次回の動画でお会いしましょう。ありがとうございました。さようなら。